べちゃって計6のスメスをドツボスって気持ちよくなりたいんだってならそのものようなもので私を殴って赤い花が気になれて始まるホッホックスライバー狂った読みを取りましょうどうせ100年かないまでのみはみんな死んじゃってんだからわいやいや今すぐ私を抱きしめてもっとびしょびしょのないの役に込めてその体が飛び出してさ狂った読みを取りましょうきっと100年後の私は少女に生まれ変わってんはずだからさ狂って咲いた仲間抜きすべてもっと激しく落ちる分泌させたらつけてる方がめちゃIch will spielen! Los! Halt das Feuer! Sofort! Mann, Nachhinein! Ich will auch nur die Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte! 人の成長は未熟な過去に打ち勝つことだとな。 Spiel, du Hurensohn des Volksspielers! 俺は魔法帝になる。 맛있고 영양가 높은 사라를 우리 민들에게 공급해 주시려고 마음 쏘신 위대한 상구님의 직접적인 방식이지입니다. Spielen! Du Wichser! Spielen! Ein Ritter der Spielen! Schnell Start! 完成！この食いしん坊め、おらあいた。これで決めちゃうよ。どう？守れるものなら守ってみせろ。お前こそ自分も仲間も守ってみせろ。 위대한 소령님들과 당의 영도적을 고수하고 빚내이는 문제를 은근히 지켜들고 진격해간다. 정기를 앞세우고 돌격해간다.「かの約束の地に降臨した堕天使ヨハネの魔眼がそのすべてを見通すのです。逃げろ！フルカウンター！ 闇まとい無名斬り。そら
打点の力を。君の伝説は逃がさん。知る